Muy buenas, gente, ¿qué tal? Aquí estamos en otro vídeo más. Esta vez vamos a probar dulces que me ha traído Yuka. Okashiを持ってきたね。じゃあ紹介してください。はい。でもその前に一つ見せたいものある。何が？これ。何それ？水。水。ピー。あ？レモンティー。水だけどレモンティーの味。透明だけどレモンティーの味。あげて。飲んで。でも水みたいよ。そう、水みたい。飲んでみて。匂いは？レモン。うん。水とレモンみたい。美味しい。レモンティー？美味しいよ。あ、ちょっと甘いと思う。本物みたい。あー、美味しいや。でも色はちょっと色は透明でしょ。ほら、透明。めっちゃおかしい。でもいいよ。じゃあ OK おかしいどうぞすげえこれ。はじめどれがいいかな。自分で選んで。じゃあこれ。なんやそれ。揚げ一番。せんべいだけどなんかサクサクで醤油の味で美味しい。でもそれとせんべい同じ。せんべい。せんべいだけどサクサク。シャクシャク。じゃあ OK あげて。開けよう。クッキー。違う、クッキーじゃない。スペインでこれはクッキー。匂いは醤油。あ、ごめん噛んじゃった。これめっちゃ好きだった。味は醤油じゃない？スペインのお菓子みたい。フリートス。そっか。でもフリートスはちょっとケチャップの味あるこれケチャップある？ない。醤油、砂糖、蜂蜜。あと塩かな。まあまあみたい。これ美味しいよ。全部食べちゃった。太いからブブちゃんじゃあ次のここはまだいいよ。もうこれ飲みたいよ。美味しいからいいよ。紹介して。次、これはじゃがりこと言います。じゃがりこの味はサラダと何かな。サラダ。この味サラダ。あと青いパッケージ、チーズと絶対食べたくないよ。青忘れちゃった。その味。でもサラダの味じゃない。でもサラダって書いてあるじゃがいもだから大丈夫と思います。でもサラダ書いてある。それレタスはない。レタス嫌いね。じゃあ開けてみよう。ちょっと怖い匂いないよじゃがいも。サラダはないでしょ。匂
匂いない？味ない？味あるよ。ないよ。これめっちゃ美味しい。これは1本食べたらやめられない。味がない。じゃあケチャップ絶対そのポテチの方がいい。じゃあケチャップつけてください。じゃあ持ってきて。日本のサイズ、ヨーロッパの。じゃあ次は。いや、めっちゃ美味しいよ。でしょこれは雷おこし。あ、雷。これは東京のお土産で浅草わかるでしょ。うん、もちろん。わかるでしょ。あそこにシデラ入れたよ。そのビデオ見たこと。ああ。はい。なのでこれはそう浅草のところかなかもしれない。雷おこし。じゃあ開けてみよう。リップある。そう便利。リップある。お土産けど取れる。ちょっと取れる。今これその後閉める。お姉さんどうぞお土産。開いてるよ。開いてる開いてる。スペイン人だったらそれ多分本当？かもしれない。じゃあ友達にあげよう。いいかも。いろいろな味あるの？味は一つ。でも色はパッケージがちょっと可愛い。ピンク、緑、青とか。黄色も。とそれだけ。あとここもお祭りみたいだし、日本の食べ物っていう感じで、お土産にいいかも。ああ、祭り。うちはの祭り。懐かしいや。祭り。おい、こんな。壊れた。いいよ。怖い。硬い。これはちょっとスペインのトゥロンみたい。トゥロン。トゥロンはクリスマスのお菓子。クリスマスのお菓子や。オッケー。ちょっと見たい。じゃあ次はこの水。その次は姉さん。やめてください。